次の曲は2年とかぶりに歌うなんか冬の曲ってあんまりなくて、ちょっと眠くなっちゃうと思うんですけど私が人生で初めて人に、よくね鼻歌でね子どもの頃から歌う、歌は作ってたんですよ。あのすぐ消えていくやつ作ってたんですけど、人生で初めて人に聴かせるために作った曲、生まれて初めて作った曲、空想少女という曲になります。昔タンバリンを叩いたりとかしてなんとか盛り上げようとして失敗してた曲も、今日はタンバリンは叩かずに歌いたいと思います。冬っぽい、クリスマスっぽい。空想少女が思い描いた世界は、桃色の雪が降る止まった世界、あなたに会いたい、目を閉じて願う、触れたらと世界。夜の海の空、果てなく続いてゆく気がして、伸ばした手のひら、私から離したと撫でてくれた優しさって何かな。未来が訪れないとしても最後の瞬間まで、そらさないで欲しかった。空想少女が傷ついても傷つけて